いびきうるさって怒られたわ。てかなんか、いや、切れよって思うけど。人間なんだからさ、いびきとかしょうがなくない？うるさく感じてる方が悪いわ。星川が仮にさ、いびきボボボボボとか言っててさ、うるさいって怒られても納得できない。みんな一緒に寝ようとしたお前が悪いし。てか、星川のいびき聞けただけでさ、喜べよって感じよな。まあ、星川はいびきは書かないんですけど、多分。じゃあお前絶対二度といびき書くなよって。いびき書いた瞬間殴って起こすからな、星川。うるせえんだよ